パナマだったら今の普通のハットと一緒やもんな。銀行に行く。いけない。銀行に行く。それと久美ちゃんが思ったプロップでも大丈夫。帽子ってさ、いっぱいあっても困るな。銀行に行けない。置き場所に困るよ。全国のコンビニで返せます。カードローン。一人で喋ってるよ。いつもだけどな。両手で一人で喋ってるよね。今日も忙しそうだな。忘れ物はないか。お父さんうるさい。白目向いて寝てる。なんだよ。なあ、遅くないか。もう帰るって。失礼しますよ。いくつになっても娘は娘だ。ただいま。エアコンつけてくれた？お父さんよ。明治商事のカンカンでは風に入んないでよ。ごめん。ありがとう。ずっとずっと守りたい人がいるから。まちゃんさ、周り眼鏡買っとこうかな。少女救出の決定的瞬間。消えた17歳の久美ちゃんの丸眼鏡どこ行くの？監禁生活。起きた。してた。1秒間の